こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も日報出版社の前後牧場筆記から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、天は高く海は広しです。天は澄み渡るように高く、海は広々としている様を表します。これはそのまま真理であり、自然そのものであるということです。それでは今から、天は高く海は広しを書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。